深夜に俺を起こした罰だ。大雪が降る真夜中。夫はそう言って私を山の中へ置いていった。明かりも何もない真っ暗な場所で私は呆然と立ち尽くす。ありえないこの状態で私は寒さに凍える。しかし私を置いていった夫はこの後地獄を見ることになったのだ。私の名前は愛子、35歳のパート主婦。夫の健介は30歳のサラリーマンだ。夫はつい最近転職したばかりで慣れないことが多く疲れて帰ってくるので、そんな夫を私は支えていた。結婚生活は3年目。子供はおらず、今の夫は職場に慣れることに必死になっているので、子供を設ける時間はない。ちょうど年齢的にも欲しいなと思った矢先での転職だったので仕方ないし、正直夫では父親になれないと思っているので、特別欲しいと感じているわけではないのだ。というのも、夫と私は5つ年が離れている。知り合いを通してお付き合いし、年下ながらも私を慕ってくれる彼が可愛くて、そばで見守りたいと思った。けれど結婚して2年が経ち、可愛いと思っていた未熟さが子供っぽいと思うようになったのだ。夫は我慢というか、大人の対応ができない。自分が嫌なことをされたら言葉ではなく態度で示してくる。それに注意の意味が込められているならまだ理解はできるが、夫にその意思はなく、単に自分がされて嫌だった気持ちを相手にぶつけて憂さ晴らしをしているだけなのだ。例えば、仕事が遅くなって洗濯物を乾燥したまま取り込むのを忘れたことがあった。そのせいで夫のシャツが少しよれてしまったのだが、夫は気にせずそのまま着て出社。しかし後日、綺麗に畳んでいた私の服をわざわざ引っ張り出して、シワがつくようにぐしゃぐしゃにしたのだ。それを咎めると、だってこの前の俺のシャツも同じ状態だったじゃん。だから仕返ししただけだよ。と子供のようなことを言う。何よそれ。それならその時に文句を言えばいいじゃない。文句？愛子はいつも家事を頑張ってくれているのに文句なんて言わないよ。このように正反対なことを言う夫の言動は理解できなかった。どうにか理解しようとして私なりに結論付けるのは、夫には全く悪意がなく、ただただ性格がひねくれているだけということ。その証拠に夫は怒ったことが一度もない。怒りなどの感情で行動を起こしているわけではないからだ。意味のない仕返しに頭を抱える私ではあったが、それ以外は優しくていい夫だったので、人間誰しも欠点はあると私は考えていた。しかしそんな考えは甘かったのだ。それは結婚4年目を迎えようとしていた頃、夫の会社が繁忙期に入り、彼は険しい表情で帰ってくることが増えていた。最初の方は、仕事でミスをした。成果が上がらない。と仕事のミスの話をして落ち込んでいたのに、いつの間にか頻繁に家で酒を飲むようになり、上司に嫌われている。だから俺ができない仕事を押し付けてくるんだ。と愚痴を言うようになったのだ。仕事が大変なんだなと私は感じていたが、徐々に愚痴の内容も、無能上司のせいで何もかもうまくいかない。あんな奴くたばればいいんだ。俺は有能なのに会社がクソだから俺はこんな思いをしてる。だんだんと荒れるようになり、あれだけ優しかった夫の姿は表変してしまった。けれど、夫が荒れるのは晩酌の時のみ。しかもその怒りを私にぶつけてくることはないので、私はただ話を聞いているだけだった。普段電車通勤の夫と違い、車通勤の私は極力お酒は飲まないようにしているので、もし夫が酔っ払って倒れたとしても介抱はできる。案の定夫は酔いつぶれ、私が片付けをするという毎日。
正直自分で片付けてほしいとは思うけれど、こんなにお酒を飲むのは夫の仕事が忙しいのが原因だ。仕事が落ち着けば夫もおとなしくなるだろうと思っていた。しかし、夫が荒れ始めて1週間後の夜中。その日は大雪でとても寒い日だった。外には雪が積もっていて、明日は雪かきをしないと大変だな、なんて思っていたら、突然私のスマホに連絡が入ってきたのだ。時間はもうかなり遅い。そろそろ眠る時間だったのに、こんな時間に一体誰？そう思いスマホを見ると実家からだった。もしもしお母さん？どうしたの？こんな時間に。愛子、よかった。起きてたのね。大変なの。お父さんが。母はとても動揺していて、どうやら父親が階段から足を踏み外して倒れてしまったのだという。落ち着いてお母さん。救急車を呼んだの？呼んだわ。今病院に運ばれて。わかった。私もすぐに向かうからね。母は気が動転していて、父の容体が心配だった私はすぐに支度を始めたのだが、時間は深夜、しかも大雪だ。こんな状態だと交通機関は使えない。実家は車で1時間ほどで、私は自分の車を持っていたし、チェーンも装着していたので、すぐに向かうことができる。しかし私はアレルギーの薬を飲んでいた。夜は運転しないからと飲んでしまったその薬には、運転をしてはいけないという記載がされている。そのため夫を起こすことにした。夫はたまにしか車を運転しないが、ペーパードライバーというわけではない。申し訳なかったが、現状車を運転できるのは夫しかいなかった。うるさいな。何？どうしたの？起こしてごめんね。実はお父さんが倒れたって。薬を飲んでしまって運転ができないから、病院まで運転してくれない？私は心配で気が気ではなかったため、この時夫が不機嫌そうな顔をしたことには気づけなかった。夫は、わかった、すぐに行こう。途端にいつも通りの表情に戻り、車を発進させてくれたのだ。しかし、なぜか高速に乗らずに山道を進む。私は不思議に思ったが、雪で混んでたら遅くなるから。夫はそういうものの、山道の途中で車を止めてしまう。そして山のど真ん中で、今、チェーンが外れた音がした。と言ったのだ。私は普段チェーンはしっかり装着しているし、乗る前には確認をする。けれど今日は焦っていたので、チェーンの確認を怠っていたのだ。外れてないか見てくるね。お願い。普段チェーンの取り付けは私が行っていることもあり、私は車を降り、スマホのライトを頼りにタイヤを確認しに向かう。しかし私が降りた途端、夫は車を発進させたのだ。ちょっと、私まだ乗ってないわよ。深夜に俺を起こした罰だ。そう言って夫は車を走らせ、私を置いていってしまった。何度も叫んだが、車のエンジン音に私の声はかき消されてしまう。大雪で今も雪が降っている真っ暗な山の中。私は凍えながらも呆然としていて、理解に追いつけなかった。なぜ夫は私を置いていったの？夜中に起こした罰って何？理解は全く追いつかなかったものの、吹き抜ける雪風に体の体温が徐々に奪われていく。それを理解した私は、今はこの状況を打開するために、夫への怒りより自分の身の安全の確保に移った。幸いスマホを手に持っていたことが救いだ。
電波のアンテナが一つだけ立ってくれていたので、急いで救急隊に連絡し、夫にこの吹雪の中、山に置き去りにされ、寒くてどうにかなりそうと伝えると、すぐに救急隊が出動してくれることに。私は私で山道を降りることにした。じっとしていると寒さでおかしくなりそうだし、ここは道路だ。道なりに進めば、もしかしたらこの道を通る車に拾ってもらえるかもしれない。しかし深夜ということもあり、車が通り過ぎることはない。あとどれくらい歩けばいいのか。寒くて暗くて心細くて、私は生きた心地がしなかった。けれど幸いなことに分かりやすい道路だったこともあり、出動してくれた救急隊に見つけてもらえて保護されたのだ。毛布をかけてもらい、念のため病院で見てもらうことになったのだが、私は父親のことがあったため、搬送先の指定ができないか相談してみた。運よくすぐ見つかり、凍傷や低体温症の症状はなかったものの、やはり搬送先の病院は選ぶことができず、私は地元の総合病院に運ばれることとなったのだ。救急車だったため、緊急窓口で対応してもらっていた私は、診断の結果からも異常はなく、あとは受付で代金を支払うのみとなった。両親には電話をしたが、父親は軽い打ち身程度で済み、命に別状はないから心配しないでと言われ、明日改めてお見舞いに行くことにしたのだ。もちろん両親にも私が置き去りにされたことは伝えていて、意識を取り戻した父にとても心配された。これじゃあどっちが病人か分かったものじゃない。明日元気な姿を見せようと気持ちが落ち着いた頃、ここでようやく私は夫がしたことへの怒りが湧いた。あの男は一体何を考えているのだろうか。あんな雪山に携帯一つだけ持った状態で放り出して、常識では考えられない行動だ。しかも私に危害を加えようとかそういう悪意はない。夫はただ夜中に起こされたことへの腹いせをしただけなのだ。しかし悪意がないからといって許されることではない。この落とし前はしっかりつけさせよう。そう決意した時だった。一台の車輪付きの担架が急いで運ばれてくるのが見える。誰か大怪我をしたのだろうと思ったのだが、運ばれていたのはなんと夫だったのだ。血だらけで明らかに重傷な夫の姿を通り過ぎた一瞬だけ目撃した私は、受付で自分の支払いを終えたタイミングで、先ほど運ばれたのが夫だと告げてみた。見間違いなんかじゃない。あれは絶対に夫だった。その証拠に運ばれた男性は夫と同じ服を着ていたのだ。こんな深夜に夫によく似た男性が運ばれるという偶然はなかなかないだろう。私が身内だとわかると、看護師から夫は今処置中だということを告げられた。担当医の人に呼ばれ、容体の説明を受けていると、片足を切断しないといけないそうだ。緊急で手術をしないといけないと言われたため、同意書に私はサインをする。彼には怒りはあるものの、だからといって見捨てるわけにはいかないと思った。その後分かったことだが、夫は私の車で事故を起こし、車を大破させたらしい。事故の原因はスピードの出しすぎ。チェーンをつけた車は走行スピードが制限されるのに、夫は私の忠告を無視して山道を規定速度以上で下山。しかも普段あまり運転しない夫だったこともあり、スピードの出しすぎとハンドル操作ミスで木に激突し、その後木に積もった雪が落ちてきて、車を上からひしゃげさせ、夫は脱出不可能になったそうだ。夫は運よく事故現場付近に民家があり、事故の音で目を覚ました住人に通報してもらえたので、この病院に運ばれた。しかし事故の時に足を挟み、かなりひどいありさまになったようだ。
自力で脱出できなかった夫もまた救急隊員に助けられたが、救助に時間がかかった上に、私が最後の救急車を使っていたので、病院に搬送されるのが遅かった。だから私より後に搬送されたのだ。私が一緒にいたらスピードを出しすぎた時に注意できたし、もし事故にあったとしても、救急隊の到着は私の救助がない分、もう少し早く到着したかもしれない。夫の完全自業自得に私はざまあみろと思った。だってもしあの時スマホがなかったり県外だったら、私はあの大雪の中取り残され、亡くなっていたかもしれない。私が今ここにいるのは単に運が良かっただけなのだから。そして次の日、両親の見舞いを1日遅らせて、私は夫の病室に向かった。夫は意識を取り戻していて、痛いよ。なんで俺が、足が、と泣いていたのだ。置き去りにされていなかったら、私も夫に同情し泣いたかもしれないけれど、今は何とも思わない。夫は一人で泣きながらも、私が来たことに気づくや否や、愛子、来てくれたんだな。見てくれよ。俺もう片足なくて、一人じゃ立てない。俺が何したって言うんだ。愛子もそう思うよな。泣きながらすがってくる夫が見苦しくて、私は冷たい目を向けながら、自業自得でしょ？そう言って彼に離婚届を突きつけた。夫は全く予想していなかったみたいで、彼は目を丸くさせ、なんで俺を捨てるんだ？もう働けなくなったら用済みっていうのかよ。まるで悲劇のヒロインのように叫び出し、あまりの見苦しさに私は呆れてしまった。足があるとかないとか関係ない。私は山の中に置き去りにされたのよ。離婚するのは当然。そんなことしてないよ。一体何の話をしてるんだ。夫はどこまでもただ自分がされたことを仕返ししただけだと思っているようで、私の言っていることが理解できなかったのか、怪げそうな顔をしている。もうこの男に理解してもらおうとは思わないし、その必要もない。ただ事実として夫のやったことは世間では通用しないのだ。雪山に置いていたことに関しては慰謝料も請求するし、財産分与もしてもらうから。というわけでさようなら。あとは警察のお世話になってね。警察？そうよ。被害届を出したの。あなたには悪意がないから過失致死傷罪になるのかしらね。まあそのあたりは警察に任せるから罪を償ってね。そう言って私は病室を立ち去った。病室からは、俺を見捨てないでくれ、待ってくれなんて夫の叫び声が響いたが、私が足を止めることはない。雪山の時に私が叫んでも置いていった彼と同じことをしただけだ。彼のお箱であるやられたらやり返すをしただけなので、文句を言われる筋合いはない。それから1ヶ月後、私は正式に夫と離婚し、慰謝料ももらうことができた。私が被害届を出したことで、夫は逮捕され、現在は保釈中。しかし事故の後遺症もあり、完全に塞ぎ込み、また会社でも色々と問題を起こしていたことから、自主退職に追い込まれた。やられたらやり返すなんてものが美化されるのはフィクションの世界のみ。夫は私にしたのと同じように会社でもやり返し行為をしていたそうで、そうなれば会社に敵しか作らない。最終的に夫をかばってくれる人は誰もいなかったそうだ。それからというもの、夫は、俺はかわいそうな男なんだ。といじけて引きこもっているようだが、世の中体にハンデがあっても必死に生きている人はたくさんいる。それに夫が困っているのに誰も手を差し伸べないのは他人から助けたいと思われない人間性の問題だ。
さて、私はというと、その後実家へと帰って、今は家族と静かに暮らしている。私が夫を訴えたりとバタバタしている間に、父は退院したようで、今は元気になった。私の無事な姿を見て安心した両親は、夫を恨んでいたものの、事の顛末を聞けば、神様は見ているのね、天罰だわ。と清々した顔をしていた。そんな両親だが、もういい年だ。また階段から落ちたり怪我をしないよう、これからは私が支えていくつもり。この家では失敗を咎められることはあれど、仕返しなんてされない。それがとても安心できて、今日も私は家族と共に過ごすのだった。